Hazard 6. はい、こんにちは、ブルーホスです。激しい武器交換をしながらね、人生相談を今日も乗っていきましょう。バイオハザード6ということでね、今回は、前回お色気シーンを見逃した方はね、前回パッと見ていただけたらと思うんですが、今回は、この中国のもう金持ちしかいないだろうと思われる施設をもうね、かっ飛ばしていきたいと思いますんで、お楽しみください。さあプレイをしながら今日も人生相談乗っていくよ。楽しみだろう。いやいやいや、ということでね、早速本日の1個目の質問を読んでいきたいと思います。小さな子供がほっけた時にちょっとした間があって泣くと思うんですが、あれってなんで相談もクソもねえなっていう、単なるなんだろう人生の疑問じゃねえかって思うんですけど、あるよね、あのそういうことって。で多分あの小さい子っていろいろところ経験値がね、大人と比べたら少ないってなるんで、一瞬バーンってこけた時に、え、何が起こったの、何が起こったの、ん、膝痛いっていう、そんな感じなんじゃないかなと思うんですよね。だから痛みを感じるまでのタイムラグと、自分が何が起こったのかっていうことを認識するまでのタイムラグっていうのが、まあそれぞれ起こってるんじゃないかなというふうに思うわけなんですよね。で、まあ大人でも一緒じゃないですか。例えばなんだろう、怪我をした時に、怪我してるかどうかっていう認識が遅れて、危ねえな、怪我をしたっていう認識が遅れて、なんか例えば紙でね、指を切っちゃいましたとか、なんか包丁で指切ってましたとか、でも最初気づいてなくて、でよくよく見てたら、なんかパッてね、気づいた時に、あれ、なんか指切れてると思った瞬間に、痛みがじわじわ、止めねえし、痛みがじわじわ湧いてくるっていうことね、あると思うんですよ。それと一緒じゃないかなと思うことなんですよね。やっちゃえ、シェリー。そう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 、あるよ、よくあるよね。あれ、なんか怪我ってるみたいな、そんなこと。だから多分それと同じだと思うんですよね。気づくのが遅れたって、ね、ただそれだけのことなんじゃないかなって思うんですけどね。はい、じゃあ次の質問を読んでいこうと思います。これであらかた一掃できたかな。 OK、 じゃあ次行きましょう。はい、続いてですね、会社で新しくシステムを使うことになりました。高齢の社員たちが毎回私に使い方を聞いてくるんですが、覚える気がなく何度も同じことを聞いてきます。こういう人たちに使い方を覚えてもらうにはどうしたらいいでしょうかっていうことですね。まあ多分覚えないための言い訳をしてると思うんですよね。何々さんに聞けばわかるからみたいなね。で、はっきり言うと年齢関係ないんですよ。なんか使えるとか使えないとかって。だってね、生活を送っている中でインフラになっているものですよね。皆さんが普段使っているものとかって、多分若い頃って、そのね、まあ、50代なのか60代なのか70代なのか分かんないですけど、皆さんが若い頃っていうのはそういうものがなかったじゃないですか。例えば携帯電話一つにしろ、で僕が小学校中学校の頃はガラケーと呼ばれるものでしたし、その前はただの携帯ですよね。モニターちっこいのがポロッとあって、で小型の電話機があって、でさらにその前はなんかめちゃくちゃ大型の機械があってとかですよね。でそれからまあ今のまあ60代くらいの方が、なんだろう、大学生くらいの頃なんかっていうのは、パソコン1台が50メガとかしか使えないものだったんですよ、スペックがあってね。50メガですよね。今僕が撮ってるこの動画なんかって、多分ギガ数で言ったらどうだろうな、10分5ギガとか20分10ギガとか、そのくらいの容量で撮ったりしてるんで、もう多分数秒でアウトみたいな、そんな感じだったりするんですよね。っていうように、まあ、時代とともに、その実際生活とか仕事をしていく中で、絶対にこれって使いこなせるようにならなきゃいけないよねっていうものってたくさんあるんですよ。たくさんある中でそれをやってないっていうことは、単なる言い訳をしているだけなので、これ使って何々しないんだったら、もうそれはもう仕事としてカウントしませんくらいのことを言ったらいいと思うんですよ。例えば、なんだろうな、経費精算のシステムっていうのを、今だとそのラクスとかね、そういう有名なところがありますけど、ラクスを次月から使っていきますってなった時に、それ使い方が分かんないから教えてとかって、まあ最初1回くらいはね、教えたらいいと思うんですけど、今後それで同じこと何回も聞いてくるようだったら、もうそれも時間の無駄ですと、自分で覚えてください。で、今後私に聞いて入力した分に関しては、残念ながらもう間に合わなかった場合は、もうそれはもう経費として認めませんみたいなね、ことをするとか、あるいは
スケジュールの機能を使ってます、ね、なんかグループウェアみたいなものとかを作ってますってなった時に、そこにスケジュールを入れてくださいと、手帳に入れた分は我々その会社としてスケジュールを把握することができませんので、今後は全部必ずそのグループウェアと呼ばれるもの、例えば Google スケジュールとか、まあ、LINE ワークスのものとかでもいいですよ、入れてくださいって言った時に、それが入ってませんでしたと、入ってなかった場合はもうこっちで勝手に判断してスケジュールを入れるようにしてくるんで、スケジュールがバッティングした際にはもうそんなもんは知ったこっちゃないですよくらいにしてしまうと。だから結局それを使わないと仕事ができないとか生活ができないっていうようなものだったら、人間って嫌でも覚えるんですよ。だけどそれ甘えてるってことはまだ会社にとって必要とか自分の仕事にとって必要、生活にとって必要っていうふうに思ってないからなんですね。で大概そういう人たちっていうのは長い目で見たときにだんだん人生とか仕事においてとかって損をしていくので、だから未だに例えば何か支払うときに現金で払ってますとかっていう人っていうのはもう完全に削除されてるわけなんですよ。とか銀行に預けてるとかね、お金を、そんなもんさっさと投資に回して、株でもインデックス投資でも何でもいいから始めて、徐々に徐々にその銀行の金利で上がっていくお金とかっていうものを期待したところで、1ヶ月間100万ぶっ込んだところで1円もつかないわけなんですよ。そんなもん無駄じゃないですか。でしかもどんどん物価っていうのは上がってってるんで、同じ100万円を使うにしても今から使うのと10年ごとで使うんだったら、多分今100万円分を使えてたとしても10年後には80万円分しか価値ありませんみたいなこととかってあるんですよ。だったらお金を上げていくための手段を投資っていうようなものでもいいし、まあなんか副業やったりとかっていうのでやっていかなきゃいけない。必要に駆られないと人間ってやらないわけなんで、そういう環境をうまく生み出していくっていうのが大事ですね。さっきの仕事の話で言ったらスケジュール登録の部分とか経費精算でお金返しませんよみたいな風にしてしまうとかね、いうくらい、まあ、厳しくね仕上げていくっていうのがすごく大事になってくるんではないかなというふうに思いますけどね、そこら辺の徹底がなかったらいつまでも甘えられて、同じようなことを聞かれて、で同じことを繰り返して、あなたの仕事したいって思っている時間がどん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 削られていっちゃいますよっていうところですね。そこがまあ気をつけなきゃいけない。こういうのかっこいいから好き、っていうところなんで、そこは厳しくやった方がいいんじゃないかなと思うんですよ。だって現金でさ、未だにお金払ってさ、例えば僕も現金で払う瞬間っていうのがあるんですよ。それは現金しか受け付けられないからっていうものと、あとまあ近くにイオンがあるんで、イオン行くときにワンオンポイントっていうのがあるんですけど、なんか近くに来たね、そのワンオンポイントをね、登録しないで使えるワンポイントがあるんですけど、それの場合は現金でじゃないとそのポイントが付与されないっていうものがあるんで、それでやったりとかしてるんですけど、まあでも基本的にはもう電子マネーで払うのがまあ主流にはしてますけどね。電子マネーもしくはクレジットカード。旅行に行った時は 100% クレジットカード使いますから、っていうふうにやっておかないと、現金だったら、例えば1万円払ったら1万円そのまま損なんですけど、PayPay とかね、その、なんとか Pay って呼ばれるもの、電子マネーとか、まあ電子決済、系のものかとか、まあ、クレジットカードとか使うと何ポイントかつくわけなんですよ。例えば 1% つきますとか 3% つきますとかっていうのがあって、それを使ったとしたら、ね、1万円使えば100円とか300円の差とかが出てくるんですよ。で年間そんな買い物の量で済まないじゃないですか。100万円使ったとしたらやっぱり1万円とか3万円の差が出てくるので、1万円あったら何できるか、3万円あったら何できるかって考えたら、ね、豪華な食事行けますとか、1人当たりの旅行代が浮きますとかって1年間でその差が出てくるんで、そういう意味ではもっともっとなんか賢く生きていかなきゃいけないんじゃないかなとは思いますよ。はい。だからそういう現実をきちんと突きつけて、仕事においてあなたたちのせいで支障が出ると、で使えば便利になる機能を導入しているのにそれをやらないのはあなたたちの怠慢ですと、給料泥棒ですと、もう仕事をしてないに等しいですということをきちんと突きつけてあげて、で今後このシステムを使って仕事をされない場合にはあなた方の給料を差し引きますとか、それから私の給料を上乗せしていただきますからみたいなことをバンと言っちゃっていただけたらいいんじゃないかなと思いますけどね。はい。まあ、そのくらいに厳しくやんなきゃダメよっていう話ね。はい。ということで、こいつ、エリマキトカゲちゃんをぶっ倒せたね。OK。ぶっ倒せたんで、次のね、ご質問をまた、読み上げていきたいと思います。はい。じゃあ次ですね。
同僚についての悩みです。普段から仕事が遅くマイペースな人間で、繁忙期にもかかわらず平気で有給を取ることもあります。何度か上司に相談して指摘をしてもらったこともあるのですが、一向に治る気配がありません。こんな同僚を変える方法はないでしょうか、ですね。はい、ありがとうございます。まあないですね、有給のタイミングとかって、その有給を取る時のそのタイミングとかその理由とかっていうのは、基本的にはもうその有給の残日数があれば、やばい、これは非常にまずい事態だぞ。大丈夫か、ちょっとシェリー早く早めに、あ、助かった、あざす、危ねえ。まあ、基本的にはその残日数が残っていればどのタイミングで取ろうかっていうのは、それはコントロールできない話なんで、それはもう従うざるを得ないっていうところが、まあ正直なところですね。逆に今忙しいから有給取らないでくれみたいなことを言っちゃうと、それはもう労務違反になるんで、それは残念ながら言えないんですよね。下手くそ、言えないんですよ、残念ながらね。これなんかどっかで話したことがあるかな。その有給を取得したくても全然認めてくれない総務課長がいたから、有給を勝手に申請して、で承認が得られないままに有給を取ったら、なんか無断欠勤にされましたみたいな、そういうね。でもそれを何だっけ、税理士じゃなくて社労士かなんかに相談をしたときに、それはもう申請を上げた時点で認められるものだから、無断欠勤じゃなくて有給 を取得した扱いにしないと、労務局に入ったときにアウトになりますっていう、そういう話が あったというところなんで、残念ながらその同僚を、何かしらの形で意識変えたりとかをしない限りは、法的な意味では処分を取るっていうのは難しいです。はい、なので、その被害を被って、いかざるを得ないんですけど、それがどうしても嫌だっていうことであれば、もう鏡をするしかないと思いますね。鏡っていうのはやられてることをやり返すと。だからその同僚がね、忙しいなっていう時期にあえて休んで、もう全くそのフォローをしない環境をもうあえて作るみたいな、そういう、ちょっと意地悪なやり方になりますけど、っていう方法を取らないと、あなたいつまでもその同僚とか、周りの人たちも含めてですけど、いいように搾取されるだけになっちゃいますんで、はい。だから、いい意味で、同じことをやってあげて、と思いますね。そしたら、どれも気づくんじゃないですか。あ、今までやってたことっていうのが、みたいな。でも、マイペースな人間ってそういうところ結構疎かったりするからな。基本的にあんまりね、そういうこと言ったところで関係ないんだね、スープレックス、っていうところなんでね、だから本当ダメな人間はダメなままっていうことが多いと思います。残念ながらね。だからね、真面目な人ほど損する世の中なんですよ、ここって。本当にだからある程度いい程よく力を抜いて適度にサボってやってる方がいいと思うんですよね。半年間何されてたんだよ、私の体を調べられてた、調べてみた、もう頭の先からつま先のてっぺんまでっていう変態発言はいいとして、ちょっとね、敵がわさわさしてますけど、ちょっと隙間を塗って、次の質問ね、読んでいきたいと思います。はい、仕事を辞める詐欺の人はどういう心理状態なんでしょうか、ということですね。よくある話ですね。これに関しては、もう単なる構ってちゃんですね。仕事に不満はあるけど、辞める勇気がない人がよく取るパターンじゃないかなと思いますね。毎回それに耳を、貸すっていうのは、なんか、聞いてる分に関しては、ちょっと喉痛いんで、コーヒー飲みます。話聞かされている身としては、なんかちょっとそれしんどいなっていう、その気持ちすごくわかるんですけど、そんなやつはね、もう無視して問題ないかなと思いますね。もしくはもう突き放すような、言い方ちょっと気をつけないと、パワハラに、これでパワフルになるとは思わないんですけど、本当にやめればってね、やめちゃえばいいじゃんっていうふうに言ってしまうと、これで突っかかれるとめんどくさいとは思うんですけど、でもね、やめたいって言ってるんだから、やめればいいじゃんって、自分がやめたいって言ってるんだし、周りも全然止めないし、後押ししてあげてるんだから、本当にそうしたらいいじゃないかっていうふうに言って、最終意思決定はね、本人じゃなくてできないわけですから、懲戒解雇になるような自由とかがない限りは、別にね、そんな意思を通り越して辞めさせるなんていうことはできないわけですから、ね、
っていうことを考えると、もうやめたけやめればっていうふうに言ってあげるのがいいんじゃないですかね。まあ、単なる構ってじゃないと思いますよ。あるいはそのしんどいから、まあ、誰かとコミュニケーションを取ることでちょっとでも緩和しようかなっていうふうには思うんですけどね。まあ、ただね、結局やめる勇気もないし、今の環境がなんだかんだ居心地がいいからっていうところで、まあ、結局ね、そういう人間の方がむしろ会社に残って、まあ、ダメ人間の方が会社に残るんですよ。優秀な人っていうのは会社に不満を抱えて、で、あの自分でどうしたらいいかとかっていうのをちゃんと理解してる人が多いんで、優秀な人の方が、ま、あの勝手に黙って辞めていくっていうのが、あの、ま、会社の常だったりはしますよね。うん、まあ、だってね、いろんな会社とかでね、なんかいろいろとこう会社に文句言う人間ほど残ってるケースっていうのはあながちあるんじゃないかなと思いますね。で、自分で切り開く人の方が、まあ、仕事ができるとか優秀な人の方がね、の方がもうだ何も言わないで黙々と仕事をしていて、で黙って、やることやってって言って気づいたら、もう次のステージを用意してて、でいなくなるっていうようなパターンが多いんじゃないかなと思うんですけどね。どうかな。さてさて、どこまでやるかっていうのがなかなかね、ちょっとあんま蹴りつけるタイミングがないんで、どうしたらいいかなと思いますけどね。まあでもなんか僕個人の経験を言うのもあれなんだけど、なんかね、さっきのそのかまってちゃんのこの仕事辞める辞める詐欺の人の話じゃないけど、なんかね、やっぱり優秀な人ほど黙って仕事してたなと思いますね。自分が所属してる会社とかもありますけど、でなんかいろいろとね、ごちゃごちゃ文句言ってる人の方が仕事ができないし、成績も残せないし、あの朝遅く来て仕事を夜遅くまで残って、でその言い訳してるっていう人が多かったかなっていう印象ですね、記憶としては。優秀な人ってそんな文句言ってる時間とかもったいないとかね、そんなことしてる暇があったら、まあ一件でも電話入れてとかね、アポイント入れて訪問してとかっていう方が、まあ明らかに効率がいいですもん。文句言ってそこに構ってる暇なんかないですから、と思いますけどね。だからあなた自身もその仕事に没頭したいっていうようなことであれば、その人にね、構ってる暇なんかっていうのも一切ないと思いますんで、そこはもう無視していただいて、もう辞めるなら辞めちゃえばみたいな風に思って、まあ、思うというか、まあ言ってもいいと思うんですけどね。でいつ辞めんのみたいなだって辞めるって言ってたやんって言ってね、それ辞めるために必要なことを今から引き継ぎとか全部自分全部用意していってあげるから、そのためのちょっと準備進めといてもらわれへんって、何やったらいい、どのお客さんもらったらいいとか、どの作業引き継いだらいいとか、どの工程、今止まってるとか、全部やってあげるから、辞める準備しといてもらっても構わへんでって、そっちに次のステージあるんやろって言って、ね、多分全部ないから、ただ単に構ってちゃんなんで、でそう言われたら、そんなこと言わない、なんでそんなこと言うのよみたいなね、なんか急におーねーになっちゃうみたいな、そんなこともあるかもしれないんですけど、ごめんなさいというようなところですね。まあ現実人間そんなもんですよ。なんかね、ベラベラ喋る人間の方がね、弱い、やっぱりよく言うじゃん、弱い犬ほどよく吠えるみたいなね。まあそんなところっすよね。男は黙って背中を見せるみたいなね。まあ、僕には無理だけど、僕もどっちかっていうとベラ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 喋って、どっちかってボケツを掘りまくっていくタイプの方だったりするんで、あれここって敵来なかったっけ、来るよね、あれ来ない、あ来た来た、いたね、いたようでいないようでだね。じゃあこれ投げといて、でシリーが始末してくれているはずなんで、その間に僕はレッドハーブを回収しに行く。もうでもチャプター3か、もう間もなく終わりますね、ジェイク編もね。もうこれ今半分くらい進んでるんで、工程的にはね、チャプター4が一番めんどくさかったっけ。チャプター5もな、なんかあんまり見せ場がないというか、なんか一般のそのジュアボがね、あんまり出てこないでだったと思うんで、まあまあそんな感じでね。そしたらもうね、チケットじゃない、これなんだっけ、メダルか、メダルはもう十分貯めることができたんで、一旦解放してそこまでで終わりにしたいかなと思います。痛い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 、ドン、オッケーっていうところかな。うわ、めっちゃ壊れてる。じゃあメダルもこれで合計何枚だ、
集めることができた。なんかいる？この視線が気になるんだよね、いつもね。ジェイクとか、まあ、主人公たちのね、めっちゃ横見てるやみたいな。じゃあこれで、残り15枚だったか16枚だったか集めたら、なんか新しい武器が手に入るんで、それをね、まあ、あの初プレイになるんで、このデータではそれを取って終わりにしたいと思うんですけど、まあ、それはね、取れなかったら、まあ、ちょっともう20分プレイすることになるんで、次に回してやっていきたいと思います。ということで、このコインを一旦手持ちのもの全部入れたら、終了とさせていただきたいと思います。ということでね、10も開きました、10個入れて扉も開きましたんで、次のステージも開いたということで、次回パートでね、お楽しみいただけたらと思います。コイン入れとこう。はい、ということで、本日も最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。Chilling.